はいどうもサイラです。今回はディアボロ4でローグの脳筋ビルドを紹介しようと思います。レベル100までローグを育てていろいろとビルドを試した結果、脳筋ビルドが楽で強いっていうことで今回紹介しようと思います。今回のビルドではエネルギー管理は不要です。ボタンも押しっぱなしで OK。棒立ちしてるだけで敵が溶けていく、そんなビルドになります。テクニカルに動く必要もなくてアクション苦手な方でも簡単に戦えます。このチャンネルは新作ゲームの役に立つ情報を発信しています。真面目な検証からグレーな内容まで扱っています。この機会にぜひチャンネル登録お願いします。ローグといえばツイストブレードが圧倒的な人気だと思います。デストラップと組み合わせて戦うのが一番強いって言われてますよね。今回はどちらも使えません。ツイストブレードは敵に当てながら移動していってある程度敵が固まってきたら殲滅するという戦い方が主流だと思います。ツイストブレード当ててから 1.5 秒後に戻ってくる、これを利用して敵を巻き込んでいく、そんな感じでタイミングを意識しながら戦う必要があって、逆にこの戦い方をしないとメリットは活かせません。それ以外にもリロード時間が若干短縮していくっていうのはありますが、バランス調整されてそれほど有効ではなくなってますね。ただこの戦い方結構面倒ですよね。目の前に敵が来ていて邪魔で蹴散らしたいっていう時、すぐに倒すことできないんですよね。時間かかっちゃいます。そういう不便なところが私には合わなくって別のビルドを模索していました。そこで今回紹介するのはコンビネーションになります。こちらですね。これはスキルを使うと即発動してくれて、レジェンダリー効果が乗れば全範囲攻撃もしてくれます。目の前の邪魔な敵を蹴散らすって意味ではツイストブレードよりも圧倒的に優秀です。敵に囲まれていてもコンビネーションを連発していけば近づく敵が勝手に溶けていきます。今実際に戦ってる様子映してると思いますが、邪魔な敵がいたら適当に発動していけば簡単に倒せます。基本スキルとコアスキルのボタンを押しっぱなしにしているっていうだけですね。それ以外に罠とかも使っていますが、基本この2つを押しっぱなしで問題ありません。位置取りとかも気にする必要はありません。邪魔だったら攻撃するだけ。囲まれたら逆にボーナスというぐらいエネルギーや体力が回復していきます。実際にレベル100でナイトメアダンジョンティア56を攻略しているのを映しているんですが、エリートやボスなどは棒立ちで倒してるって感じですね。メリットがないのでやってませんが、ティア60も余裕だと思います。ということで今回はコンビネーションビルドをする上でポイントとなるスキルや装備の紹介をしていきます。パラゴンまで説明するとちょっと時間的に長くなってしまうので、需要があったらそちらは動画作ろうと思っています。スキルのポイントの振り方ですが、実際に私はこうやってるっていうのを見ていってください。こんな感じになります。ポイントとなるのをいくつか説明していきます。まず基本スキルの串刺しですね。これがないとエネルギー回復できないのでこれをつけてください。これを装備することで多少遠距離にも攻撃できるっていうのと、ここで脆弱状態にできるっていうところがあります。あとはスローの効果ですね。これもつけられるっていうので基本スキルはこちらを選んでいます。コアスキルはコンビネーションですね。腕の装備でスキルのプラス4つけているので9になっています。これはできるだけ上げた方がいいですね。こちらのオプションにすると脆弱状態広げることできるんですが、パラゴンにあるグリフを使って脆弱状態にすることができるのでこちらの方にしています。回避をして
コンビネーションを発動するとスタンさせるっていう感じですね。あとはこちらです。これが体力回復の肝ですね。あとはこちらになります。これはダメージを与えるっていうものではなくって、状態異常を食らって動けなくなった場合にこのスキルを発動すると動けるようになって、かつ背後も取れると、そういう感じですね。あとはトラップです。ダメージの底上げに使っています。奥義に関してはシャドウクローンを選んでいます。重要パッシブは機運を使っています。それ以外のパッシブ系についてはある程度アレンジはできると思います。この重要パッシブの機運を発動するためにこれで背後を取ったりスタンを刺したり、これで機運がたまります。あとはコンビネーションスキルのこのスタンですね。こういったものを使って機運を貯めていく、そういう感じになります。こちらについてはダメージっていうよりかは敵をすり抜けて移動したいとか、そういう場合の移動用スキルっていう感じで使っています。奥義のシャドウクローについてはこの効果が大きいです。これも状態異常を食らって動けなくなった時、そういう時に発動すると抑圧負荷状態になって移動できるようになります。あとは火力としても期待できます。 1.8 倍のダメージになると考えると分かりやすいですね。リロード時間が長いので使うタイミングは気をつける必要があります。スキル構成としてはこんな感じになります。細かいところがよくわからないっていう方は一旦私が振ったやり方と全く同じように振っていただいて、後で少しずつアレンジしていけばいいのかなと思います。そして肝心の装備の構成を紹介していきます。どのビルドでも同じですが装備もかなり重要です。スキルの振り方っていうのも間違った振り方をしたら全く火力出ないってことがあるので重要なんですが、それと同じくらい装備も重要です。もっと言うとスキルはある程度のところで固まりますが、装備については手に入ったものの中から組み合わせていくので、どれだけ良いものを手に入れたかでどんどん更新していくって考えると最終的に装備っていうのが一番重要になってくる、そんなゲームですね。それでは紹介していきます。まず防具系ですね。頭、鎧、腰の紹介をしていきます。どこにつけても一緒なので頭にはこれをつけなきゃいけないっていうわけではないので自由に組み合わせていただいていいと思います。まず1つ目、基本スキルを使うとダメージ減少効果。これで敵からのダメージが単純に2割減になります。100のダメージが80になる、そういう感じなので高難易度に挑まなければ他のものに変えても全然大丈夫です。2つ目、ダメージを与えると防御力アップ。ダメージカットに比べるとこちらの方が圧倒的に効果が高いです。防御力を上げることで他の耐性値、そういったものも上がっていきますので防御力を上げるっていうのはすごく大事です。4秒しか持ちませんが攻撃速度が速いローグならではであっという間に最大の 50% までアップします。ちなみに今 50% の横にカッコで×っていうマークがあると思うんですが、この×というのは掛け算という意味になります。逆にこういったもの、今プラスと書いてあるんですがこれは足し算になります。例えば 1.2 倍 ×1.2 倍だと 1.44 倍になります。 1.2 足す 1.2 だと 1.4 にしかなりません。そういう感じで掛け算の方が効果が高いと思っていただければいいと思います。こちらについては 50% でかけるになってるんで 1.5 倍になるという感じになります。防御力が約9000と考えると 13,500 ぐらいになるってことですかね。非常に重要なスキルになります。続いて3つ目です。ユニーク装備です。手に入らない場合はエリートにダメージを与えると10秒間障壁を作る、これでも代用はできます。1つ目のダメージカット、こちらについては全然他のものに変えてもらって構いませんが、こちらの防御力アップとこちらの障壁もしくはこの障壁、この組み合わせは必須となります。これらがないとナイトメアのティア30、40、そういったところの攻略が難しくなってくると思います。これで防御系の装備の紹介を終わります。あとはブーツになります。これは正直自由枠と思ってもらって大丈夫です。ブーツにつけるとしたらこういったものですかね。操作障害を受けてる時に負傷すると抑圧負荷になる、シャドウステップの回数を増やす、こういったもので死ににくくするっていうのもありだと思います。続いて一番肝になる攻撃系ですね。こちらの装備の紹介をしていきます。まず1つ目、静止状態を維持するとダメージアップです。これはプレイスタイル次第なんですが
私はその場で動かずに脳筋プレイをすることが多いので、このスキルをつけています。特にエリートとか出てきた時に全く動かずにその場で攻撃を続けています。なので結構これ発動していますね。これ以外にエネルギーの残量が多いほどダメージアップっていうスキルもいいと思うんですが、エネルギー管理をせずに棒立ちでボタン押しっぱのプレイっていうところなので、こちらを選んでいます。しっかり操作をしてテクニカルなプレイをするんであれば、エネルギー残量が多いほどダメージアップ、そちらをつけた方がいいと思います。続いて2つ目ですね。コアスキルでクリティカルを出すと攻撃速度がアップ、こちらになります。弓のところに装備しているので効果は2倍になっています。弓の装備の部分で効果が2倍になるのと、アミュレットの部分で効果が 1.5 倍になる、この2つの枠に何を装備するかっていうのもポイントですね。後半の装備の紹介の時になぜ弓にこれを装備しているかっていうのも説明しようと思います。何度か変更してたのでマックスの数値ではないですね。攻撃速度が上がれば体力の回復速度も実質上がります。もちろん攻撃速度が上がるので単純に時間あたりのダメージも上がっていくので非常におすすめです。続いて3つ目ですね。障壁が発動している場合にダメージアップです。アミュレットにつけているので効果は 1.5 倍になっています。それ以外の部位だと上限は 25% ですね。これはユニーク装備のズボンと相乗効果があって非常に強いです。このズボンを装備することで常に障壁が張られている状態になります。そうすると常にダメージが 1.38 倍になると、そういう感じになります。めちゃくちゃ強いです。ユニーク装備がなくてもこういったエリートの時に障壁を張る、これであっても時間は限定されますが十分有効です。このスキルを弓につけるかどうかっていうところがポイントになるんですが、これは後ほど説明します。そして次4つ目ですね。敵を操作障害にするとエネルギーが回復するってやつですね。これでエネルギー切れにならないようにしています。パラゴンのレアグリフでクリティカルが出ると消費エネルギー 12% 回復っていうのもあって、これを併用すれば乱戦の時は常にエネルギー満タンっていうこともできます。続いて5つ目ですね。コンビネーションで全範囲攻撃、これは必須ですね。ダメージも増えるんですが、それよりも全範囲っていうのが一番大きくって敵に囲まれても問題ありません。続いて6つ目です。これもユニークです。なければ自由枠と考えていただいて他の火力アップつけてもらって問題ありません。火力の平均値で言えばおそらく 10% から 15% ぐらいアップっていう感じだと思います。それほど極端に上がらないかなっていうところですね。続いて最後になりますが、これもユニークです。これはレベル89とかその辺になって初めて出ました。攻撃速度アップになるので大幅な火力アップが見込めます。今の装備でクリティカル時の攻撃速度アップと合わせるとこちらの25とこちらの48なので 73% アップになりますね。理論上の最大値で言えば 80% アップにもなります。ここで攻撃速度アップ、障壁のダメージアップ、どちらをこの2倍となる弓につけるべきかっていうのを計算したので貼っておきます。こんな感じですが、弓に攻撃速度アップつけた場合は 50% アップで130から180に上がる。これは効果は 1.38 倍になります。アミュレットでダメージアップつけた場合は 1.38 倍になります。これに対してアミュレットに攻撃速度、これをつけると130から168になります。 1.29 倍ですね。そして弓に障壁ダメージアップをつけると50% アップになるので単純に 1.5 倍になるということで、障壁ダメージアップの方が強い結果にはなります。火力重視なら障壁でダメージアップを弓につけるのが間違いありません。ただし攻撃速度が上がれば上がるほど生存力が上がります。高難度になればなるほど死なないっていうのが大事になってきますので、火力よりも死なないを基本とするならばとにかく攻撃速度を上げるべきということになります。コンボポイントで攻撃速度補正が入ってくるので、それも加味するとダメージに関しては圧倒的に障壁でダメージアップをつけるのがいいと思います。以上で装備の紹介を終わります。装備のオプションなどはこだわると終わりがなくって、プレイスタイルや挑戦する難易度にもよるので一概にこれが正解っていうことは言えませんが、クリティカルが出ると体力回復っていうこともあるのでできるだけクリティカル率を上げるのが大事です。今私は 38.8 になっています。
こういう感じでクリティカル率を上げることで体力回復っていうのはかなりしやすくなってくるので、クリティカル率を上げる、腕と指輪、少なくてもこの辺はクリティカル率アップつくようになんとか装備を用意した方がいいと思います。あと最初にもお話ししましたが、パラゴンについても紹介したいんですが長くなってしまうので、今回はここで終わろうと思います。需要があればパラゴンも紹介しようと思います。今回は以上になります。ご視聴ありがとうございました。お役に立った方はグッドボタンお願いします。あと感想コメントお待ちしてます。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタン、ベルマークお願いします。私たちもたまに出るので見てください。